データは明らかに、あるいは実例はですね、否認をしていると罪証隠滅の恐れがあるとして、無実であればあるほど出れないんですよ。まあ、袴田さんやさまざまな、私は冤罪だと思いますが、その問題に関してとにかく長く拘束して自白を迫ってという、こういう問題がある。だから代用監獄制度も問題だし、起訴前保釈を認めないことも問題だし、今局長が人質司法って言って説明されましたが、まさに人質司法という形で出さないというこの制度をですね、やっぱりその GPS 操作以前の問題と、 GPS を装着するかどうかの以前として、人質司法のこの問題点、代用監獄、起訴前保釈がない、そしてこの、まさに否認をしていたら絶対出さないという、まあ、なかなか出さないという問題など解決すべきだと思います。